こんにちは、着物カフェです。今日は合わせの着物を見ていきたいと思います。着物の暦では一応10月から合わせの季節となっているんですが、もちろんまだまだ一重の着物でも暑い日が続いていたので衣替えという意味ではないんですが、ちょっとですね、今のうちに合わせの着物をチェックしたい理由が2つあります。それは私の息子ですね、長男が今小学6年生になりまして、来年の3月に卒業式で4月に入学式があるんですね。もちろん着物カフェさんどちらも着物は着たいんですよね。はい、それで私のちょっとねまだ苦手な礼装なんですが、母のお下がりを今のうちから、ちょっとチェックして帯とかコーディネートをどうしようかなと、考えたいなと思って、今日はタンスの中をちょっとね開けてみました。一番最初の濃紺の着物もいいなと思ったんですが、こちらもかなり華やかですよね。ちょっと動画では暗く映ってるんですが、すごく綺麗な薄紫のような感じです。で、久しぶりにこう絹の着物を触るとすごい気持ちいいですね。もうなんていうんですか、もうテロンテロンって感じです。はい、これもすごくいいなって思いながら今見てるんですけれども、最初の濃紺の方を卒業式にして、こっちの華やかな方を入学式にしようかなとか考えてます。はい、これに合わせる帯は、20代以降なんですかね。ちょっとまた自分で20代以降練習しなきゃいけないですね。普段私は木綿着物とか紡ぎの着物とかっていうのを着ているんですけれども、やっぱりこういった晴れの日に着るような訪問着とかやっぱり見たり触れたりすると、この豪華さや繊細さがやっぱすごく素敵だなって思いますね。やっぱりこう特別な着物って感じがします。私はお下がりでこういった着物を持ってるんですが、一番最初に着物を買うきっかけってやっぱりこういった卒業式とか結婚式とかに着ていけるような着物を購入される方が多いんですかね。やっぱりこうせっかく購入されたとしたら、ね、晴れの日には着物って決めて着てほしいですよね。やっぱすごく素敵だと思います。で、一応この2枚が訪問着になります。で、もう一つ候補があるんですけれども、もう一つのお着物は、江戸小紋のお着物で、サメ文様の、お着物になります。一応お着物の、本を見て、江戸小紋も卒業式とかそういったちょっとした式にも、着ていっても大丈夫というふうに書いてあったので、一応こちらも候補に入ってるんですが、こちらはね、私が茶道を習ってる時に初釜でも着たお着物になります。こうして見ると一見色無地に見えるんですけれども、よく見るとサメ文様になっています。で、かなり細かいので多分極サメというものなんじゃないかなと思ってます。動画だとちょっとグレーっぽく見えちゃうんですが、綺麗な薄紫色です。はい、そしてこの着物のいいところ、今回初めて気づいたんですけど、なんとこのね、八掛けのところにすごく素敵な絵が描いてありました。素敵ですね。作家物だったのかな、なんかおしゃれな八掛けでした。はい、はい、で、ついでに、
帯や合わせの着物も出していこうと思います。今なんで合わせの着物出そうかなと思ったかっていうもう一つの理由が、やっぱりこう一重の季節が終わった後に絶対今度合わせに合わせた帯とか小物が欲しくなると思うんですね。なのでちょっと早い段階から自分が持ってる帯とか合わせをちょっとチェックしながら、ネットとかねお店に行った時にあの着物に合わせられるなっていう風に思い出せるようにちょっと早めに、合わせの着物を出してみようと思いました。洋服でもそうなんですが、たくさん枚数が増えてくると結局自分が好きな似たような着物とか帯を買ってしまったりとかってしちゃいませんか？結構ね、私はやっぱりこう同じような色味のものを集めてしまうんですね。なのでだいたい着物に帯3本って言うじゃないですか、という感じで今回はねなるべく着物を増やさないようにして帯や小物をチェックしていきたいなと思ってます。はい、でこの着物は母のお父さんが初めて発らえてくれたお着物らしいです。この着物ねすごい合わせるの難しいんですよね。ちょっと私はっかけが真っ赤なんですよね。これってちょっとお下がり着物あるあるだったりしますよね。すごく状態もいいので綺麗なんですけどちょっとコーディネートに悩むお着物です。はい、でこちらは前の動画でも出たんですがリサイクルショップで買ったお着物です。これすごく新品っていう新品同様で売ってたんですけどすごく汚れもなくって匂いとかもないんですけどやっぱりね私このやっぱハッカケもピンクなんですね。ですごい可愛いんですけどちょっと私にはやっぱり可愛すぎちゃうんじゃないかって思っちゃってこれもねちょっとお譲りしようかなって考えてます。状態はすごくいいです。はい、アンティーク生地で売ってました。はい、多分似合う人はすごく素敵に着こなせると思います。こちらもリサイクルショップで購入した置物です。これはねやっぱり寒色系なのでちょっと安心して私は着れちゃうんですけど、ハッカケもすごく素敵な、なんかモカっぽいような色になってます。はい、でもね、ちょっとやっぱりこう引っかかってる部分とかも結構あるので、おうち着物かなっていう感じです。はい、これも今年も着ていこうと思います。はい、こちらもリサイクル着物で買った置物です。かなりね、お安く手に入れられたので、結構おうち着物って家事をしたりとかすることが多いのであまりこう神経質にならずにお着物を楽しめるのでたくさん着ていこうと思います。はい、それでは今日も最後まで見てくださりありがとうございました。皆さんもぜひもう一度タンスの中チェックしてみてください。それではじゃあねバイバーイ。